あんたみたいな学歴のない奴が教えられるわけないでしょ。バカが映るんだから近づくな。私が姪に勉強を教えていたと知ると、義士は私を怒鳴りつけた。もうなんでこんな人と仲良くするのよ。あなたまで高卒のバカになったら大変でしょ。まるでばい菌のような扱い。人間以下の扱いに私は我慢の限界になる。いい加減にしなさい。誰のおかげで私たちが快適に生活できていると思っているの。美里さんが家事をしてくれているからでしょ。義母の言葉に義士は怒りを爆発させる。はぁ？なんでお母さんまでこの女の味方するのよ。バカなんだから家事をすることくらい当たり前でしょ。家事だけじゃないわ。しっかり働いて家に生活費も入れてくれているじゃない。あなたは全く生活費も払わないで遊んで、もっと感謝しなさい。働いている？このバカな女が大した仕事をしているわけないじゃない。義士はそう言うと、近くに置いてあった私のパソコンを手に取り、窓から外に放り投げる。ちょっと、なんてことするんですか？大した仕事していないくせに、偉そうに仕事しているふりしてんじゃないわよ。さっさと出て行け。私は急いで外に行き、パソコンを確認したが壊れてしまい、起動すらできない。仕事に必要な重要データも入っていたのに、自分が否定されたからといって物に当たるなんて、なんて幼稚なんだ。こんな人と一緒に生活をするなんて、もう無理。夫と義母との関係を保つために耐えてきていたが、もう限界だった。私は置き手紙を残し、実家に帰った。私は美里、29歳。夫の翔と去年結婚した。はじめはお互いの職場に近いアパートで二人暮らしをしようと話していた。しかし、膝を悪くしていた義母を夫は心配した。義母の膝はもともと立ち仕事をしていたせいか痛みが出てしまい、少し歩くだけでも休憩しなければいけないほどだった。日常生活にも支障が出てきており、一人暮らしは大変だろうということで、義実家で同居することになった。私たちが同居を申し出ると、義母はとても喜んでくれる。美里さんも一緒に暮らしてくれるの？よかった。義母は穏やかな人で、私のこともとても可愛がってくれた。しかし、私には一つ悩みがある。それは義士である綾子さんの存在だ。義士は学歴で人を判断し、差別するような人だった。初めて両家の顔合わせで話をしたとき、私の学歴を聞いて義士の態度は変わった。美里さん高卒なの？信じられない。翔もどうしてこんな子選んだのか不思議。ちょっと、姉さんやめてくれよ。だって、私は有名私立大学卒で、翔は国立大学でしょ？そこそこ頭が良くて器量のいい女の子の知り合いだっているでしょうに。わざわざこんな低学歴の子と結婚する意味ある？ちょっと綾子、なんて失礼なことを。娘が変なことを言ってごめんなさい。義母は謝ってくれたが、私は驚いて何も言えなかった。母も申し訳なさそうにうつむいている。私は母子家庭で育った。幼い頃に父が交通事故で他界し、一生懸命母が働いて育ててくれたのだ。しかし、資格もない母の仕事は給料の安いものばかりで、生活はとても苦しかった。だから大学進学は諦めたのだ。奨学金のことも考えたが、返済のことを考えると、稼いでもお金を取られてしまっては、今の生活は楽にならない。それなら私も働こうと思ったのだ。幸運なことに、税理士事務所の事務で雇ってもらうことができ、そこで仕事を始めたが、そこの所長さんがとても親切な方で、高卒の私にも資格を取ってみないか、やる気なら応援すると言ってくれた。その言葉が私には嬉しくて、二つ返事で答えた。資格を持てば給料も上がる。母に楽をさせられる。だから一生懸命勉強し、
税理士の資格を取得した。夫も私の事情を知っているので、技師に説明してくれたが、技師は依然として冷たい表情だった。生まれてくる子供がバカじゃないといいわね。その言葉にショックと怒りが湧き上がる。なぜ学歴だけでここまで言われなければいけないのだろうか。だが、ここで揉め事を起こせば、せっかくの結婚が破談になってしまうかもしれない。私は技師に反論せず、黙ってうつむいた。それからというもの、技師は会うたびに私を見下すような言葉を投げかけた。ちょっと、美里さん、ご飯の準備はまだなの？バカは手際が悪いのね。すみません。高卒ってどんな気持ちなの？みんな大学に行くのに恥ずかしいとかないの？かわいそう。親の方が恥ずかしいかもね。技師はニヤニヤと私を見る。そして、姪のさやかちゃんにも私を馬鹿にする言葉をわざとらしく言う。さやかはこんな人になっちゃダメよ。いい大学を出ないと、まずは中学受験から頑張りましょうね。うん。さやかちゃんはとてもおとなしい子で、いつも技師の後ろに隠れていた。技師はさやかちゃんを何としてでもいい学校に入学させようと必死だった。今年さやかちゃんは5年生で中学受験の準備を始めている。技師が入学させたいのは自分が勤務する私立有名中学、S 学院中学だ。技師は教員免許を取らずに非常勤講師として勤めている。本人曰く、勉強を教える以外の業務をしたくないから、教師の資格は取らなかったらしい。バカな人はね、一生バカにされて生きないといけないの。さやかは嫌でしょ？だからいい学校に入るのよ。わざと私の前で言う技師。私は悔しくて拳を握りしめる。しかし、私は夫や義母のことを考えると、技師に言い返すことはできなかった。ここで波風を立てても、二人に迷惑をかける。技師と会うのは、正月やお盆だけだったし、それくらいなら問題はない。そう思うことにした。ところが、そうもいかない状態になってしまう。突然技師が娘のさやかちゃんを連れて、義実家で暮らすとやってきた。お母さん、私離婚したから、今日から一緒に暮らすわね。え？離婚？どうしてそんな突然？夫がムカつくから離婚してやったのよ。慰謝料もたった6万しか払わないんだもの。やってられないわ。実家に帰れば生活費もかからないし楽でしょ？義師はソファーで寝転び、リラックスしている。私と義母は義師の自分勝手な行動に、ただ唖然とするしかなかった。みさとさん、洗濯物、明日までに乾かしておいて。あ、そっちのスカートは洗濯機使えないから、クリーニングに出しておいてね。義師は私を召使いのようにこき使う。クリーニングくらい自分でやってもらえませんか？はぁ？低学歴の役立たずのくせにこれくらいもできないの？大して稼ぎもないんだからこれくらいやりなさいよ。本当に使えない。こんな調子で義師は全く家事をせず、雑用もすべて私に押し付けてきていた。ただ家事を押し付けられるだけならいい。しかし、義師は家事をさせるだけではなく、明らかな嫌がらせもするようになってきた。洗濯物を見ると、わざとつけたように油性ペンインクのシミが広がっている。インクのシミは取りづらく、必死に揉み洗いして洗濯したが、どうしても落ちなかった。インクの跡が残る洗濯物を見て、義師はため息をつく。はぁ、家事もできないなんて、やっぱり学歴の低い人間は存在価値ないわね。何やっても役に立たないんだから。私は義師の態度に日に日にストレスが溜まっていき、ついには夫に相談した。仕事の合間に家事をしているのに、わざと汚れをつけたりして家事の時間を増やされると正直負担が大きすぎる。そうだよな。苦労をかけてごめん。俺からも言っておくよ。
夫は仕事から帰宅後、疲れているだろうに、私の愚痴をちゃんと聞いてくれた。それだけでなく、すぐに義士に注意しに行ってくれた。優しい夫に心が少し軽くなった。しかし、その次の日から義士の暴言はより一層悪化した。あんたさ、翔にかばってもらったからっていい気になってんじゃないわよ。弟に可愛こぶってお姫様気取りもキモいんだけど。そんな、お姫様気取りなんてしてません。泣きつけばみんな自分の味方してくれると思ってるんでしょ。もういい歳なんだから、男にこびるのやめたら。あまりに屈辱的な言葉だった。私は今まで夫にも他の男性にも媚びを売ったり、都合よく甘えてかばったりすることはなかった。なんで義士にそんな言葉を言われないといけないのか、理解できず、頭の中が怒りでいっぱいになる。女を使ってかばってもらっていると言われるなら、もう夫には頼らない。夫も私を心配そうに見てきたが、昔から気の強い姉には勝てないようで、あまり義士との関係に口を出すことはなくなっていった。義士の気になる行動は、私に対する嫌がらせだけではない。さやかちゃんの教育方法も異常だった。義士は何としてでもさやかちゃんを S 学園に入れたいようで、ほぼ休みなく塾に通わせていた。ちょっとさやか、塾の成績ひどいじゃない。こんなんじゃ S 学園は入れないわよ。ごめんなさい。もしこれ以上成績が上がらないなら、家庭教師でもつけるわよ。それが嫌だったら勉強を頑張りなさい。はい。義士の叱責を受けて、さやかちゃんは泣きそうだった。毎日学校帰りに塾に通っているのに、家庭教師までつけたら、遊ぶ時間どころか休む時間もなくなってしまう。私はおせっかいだと思いながらも、義士がいない時にさやかちゃんに声をかけた。私と一緒に勉強してみない？ちょっとなら教えることもできるよ。いいの？もちろん。それ以降、私は義士には内緒で、さやかちゃんと勉強をし始めた。さやかちゃんの飲み込みは悪くなく、理解まで少し時間がかかることもあるが、ペースに合わせて勉強すれば、ちゃんと理解できるようだった。みさとさん、テストで80点取れた。やったじゃない。さやかちゃん頑張ったね。私は自分のことのように嬉しく、二人ではしゃいだ。義母もそっと応援してくれており、ご褒美にケーキを買ってくれ、三人で食べたこともあった。私にとって、義母やさやかちゃんと過ごす時間が癒しになっていく。しかし、穏やかな時間は長続きしなかった。その日も休日でさやかちゃんと勉強をしていた。すると、外出していたはずの義士が急に帰宅したのだ。ちょっと、何やってんのよ。これは一緒に勉強を。あんたみたいな学歴のない奴が教えられるわけないでしょ。バカが映るんだから近づくな。そう言うと義士は、さやかちゃんの洋服のゴミを叩くように叩いた。もう、なんでこんな人と仲良くするのよ。あなたまで高卒のバカになったら大変でしょ。まるでばい菌のような扱いだった。人間以下の扱いに、私は我慢の限界になる。前にも言いましたけど、高卒なのは金銭的な理由からです。学力の低さではありません。そもそも、学歴で全てを判断するのはどうかと思います。は？何？口答えするの？義士は顔を真っ赤にして反論してくる。そんな私たちの言い合いを聞いて、義母もやってきた。ちょっと、何を揉めているの？この女がさやかに近づいたから注意してるのよ。バカが映ったら大変じゃない。いい加減にしなさい。誰のおかげで私たちが快適に生活できていると思っているの？みさとさんが家事をしてくれているからでしょ？義母の言葉に義士は怒りを爆発させる。はぁ？なんでお母さんまでこの女の味方するのよ。バカなんだから家事をすることくらい当たり前でしょ？家事だけじゃないわ。しっ
かり働いて家に生活費を入れてくれているじゃない。あなたは全く生活費も払わないで遊んで、もっと感謝しなさい。働いてる？このバカな女が大した仕事をしているわけないじゃない。義士はそう言うと、近くに置いてあった私のパソコンを手に取り、窓から外に放り投げる。ちょっと、なんてことするんですか？大した仕事していないくせに、偉そうに仕事しているふりしてんじゃないわよ。さっさと出て行け。私は急いで外に行き、パソコンを確認したが壊れてしまい、起動すらできなかった。仕事に必要な重要データも入っていたのに、自分が否定されたからといって物に当たるなんて、なんて幼稚なんだ。こんな人と一緒に生活をするなんて、もう無理だ。夫と義母との関係を保つために耐えてきていたが、もう限界だった。私は置き手紙を残し、実家に帰った。次の日、義士から何十回も着信があった。しかし私は着信拒否に設定して、完全に無視を決め込む。すると1週間後、夫と一緒に義士が私の職場までやってきた。夫は私が出て行ったのは 100% 義士が悪いときつく怒ったようだった。私にも申し訳なさそうに連絡が来ていたが、私も頭に血が上っていたので、義実家に帰るつもりはないと伝えていた。美里、今回は本当に姉さんが悪いことをした。すまない。姉さんからも謝って。なんで私が？美里がいなくなったせいで、さやかちゃんの成績も落ちてるんだろ？美里がいないと困るのは姉さんも同じだろ？さやかちゃんの成績が下がってしまったことには少し罪悪感を感じた。ったく、しょうがないわね。さやかに勉強を教えるためにさっさと帰ってきなさいよ。低学歴のあんたと一緒に生活なんかしたくないんだけど、さやかのために我慢してあげるわよ。ずいぶん偉そうな言い方には、さすがに私もさやかちゃんのために帰ろうと思っていた気持ちが薄れる。勉強ならご自分で教えたらどうですか？無理やり受験勉強なんてさせておいて、放っておいたのはお姉さんですよね。自分ばかり遊び歩いて。あんたに言われたくないわよ。私はさやかのためを思って受験勉強させているの。あんたみたいに高卒の役立たずになってほしくないのよ。姉さん。私はね、さやかにも私のような人になってほしいの。有名私立大を卒業して、名門中学の S 学院で働く私のように、立派な大人になってほしいのよ。義士は自信満々に自分の学歴を語っている。私も夫も話が通じず頭を抱えていると、見かねた所長がやってきた。美里さんのご家族ですよね。お世話になっております。お世話になっています。所長の丁寧な態度に夫も頭を下げる。勝手ですが、お話を聞いていました。美里さんは確かに大学に行っていませんが、一生懸命勉強して資格も取得してくれました。今ではうちにはなくてはならない人になっています。そうですか？こんな出来損ないの高卒の義妹を雇ってくれるなんてお優しいんですね。高卒とか大卒とか関係ありません。美里さんは大卒の人に引けを取らないくらいの能力を持っています。所長の言葉が面白くないようで、義士は顔をしかめる。そんなことはないでしょ？社会は学歴で変わってきます。良い学歴の人間が優秀なのは変わらないですよ。全く聞く耳を持たない義士に、所長は呆れてため息をつく。先ほど S 学園で働かれているとお聞きしましたが、お名前は？熊谷綾子ですが。なるほど。あなたは聞いていた話以上にひどい人のようだ。は？何の話ですか？まさか、私の愚痴でも言っていたんですか？いや、美里さんからは何も聞いていないですよ。あなたが勤めている S 学院の校長をはじめとした教員たちから聞いたのです。校長から？どうして？私はこういうものです。そう言って所長は名刺を取り出す。そこには
S 学園の理事長と記載されている。え？理事長？私も夫も驚いて所長を見る。技師は所長の立場が分かった瞬間、態度を変え、焦ったように目を泳がせた。あなたには面倒な仕事は他人に押し付け、自分自身の仕事は適当にこなすだけで、全く責任感が感じられないと聞きました。また、生徒を成績で差別するなど、苦情も相次いでいます。それは、やめてもらうべきか、今度話し合うことになっていました。今仕事を失ったら困るんです。離婚したばかりで、私一人で娘を育てていかなきゃいけないんです。技師はこれでもかと深く頭を下げる。しかし、所長は技師を気にかけることはせず、話し続けた。あなたの考え方は、うちの学校の理念とはかなり異なります。勤務態度も悪いようですから、やめていただくしかないですね。そんな。技師は顔を覆って、その場に崩れるのだった。翌日、S 学園では技師の対処について話し合われ、技師は契約解除になったそうだ。真っ青な顔をして帰ってきた技師は部屋に引きこもったようだった。それ以降、自暴自棄になった技師は、さやかちゃんや義母へきつく当たるようになる。どうしてこんな問題も解けないの？もう6年生になるのよ。今日はこのテキストをすべてやるまで寝ちゃダメよ。さやかちゃんは毎日無理やり勉強させられ、目の下にはクマを作り、明らかに疲れ切っていた。あやこ、いい加減にしなさい。あんたのやっていることは明らかにおかしいでしょ。うるさい。お母さんは口を出さないで。事態を重く受け止めた義母は、技師を追い出すことに決めた。あやこ、いい加減出て行きなさい。なんで私が出て行かなくちゃいけないのよ。さやかをこんな状態になるまで追い詰めて、さやかのためにも出て行きなさい。娘と引き離すなんてなんてことするの？信じられない。さやかはどうしたい？ここで暮らすか、お母さんと出て行くか。義母の言葉に、さやかちゃんは口を開いた。出て行きたくない。ここにいたい。さやか、お母さんと一緒が嫌だって言うの？もう、お母さんと一緒にいるの辛い。その言葉に義士はショックを受けたようで、全身の力が抜けたようにその場に座り込んだ。そんな義士を義母は腕を引いて外に出した。あんたがさやかやみさとさんにやったことをちゃんと反省しなさい。そう言うと玄関の扉を閉めるのだった。その後、家も職も失った義士は仕方なく塾の講師や家庭教師のバイトを始めたらしい。しかし、性格のきつさからクレームが多数来て仕事が長続きせず、貧乏な暮らしを一人で続けているとのこと。私はというと、義士がいなくなったことで義実家に戻り、平和な毎日を暮らしている。さやかちゃんは母親がいなくなり、精神的にショックかと思ったが、義士がいなくなったことで心に余裕も生まれ、元気になっていったようだ。さやかちゃんに、もう受験勉強はしなくてもいいと伝えたが、本人は私に教えてもらえたことで、勉強が理解できたことが嬉しかったらしく、受験勉強を続けると言った。そんなさやかちゃんに、私と夫は協力して勉強を教えたのだった。それから1年後、さやかちゃんは無事、越学院に合格することができた。さやかちゃん自ら努力していたことが報われて、本当に良かったと安心したことを覚えている。教師の夫に勉強を教わった経験から、さやかちゃんも教師になるために、今も勉強を頑張っている。これからも、さやかちゃんが自分で決めた道を進んでいってほしいと、心から願うばかりだ。